さあムスタバ氏の14年にわたる壮大なマスタークラスを一緒に紐解いていきましょう。この驚異的なプレイリストには、なんと98本もの長編講義が詰まっているんです。総再生数は25万回超え、本当に多くの人に信頼されている記念碑的な学びの旅ですね。でも、何百時間もある複雑な講義を迷わずに消化するにはどうすればいいんでしょうか。そこで役立つのがこのコースマップです。全体を4つのテーマに分けて進めましょう。まずモジュール1の基礎。ここは超重要なので絶対にスキップ厳禁ですよ。最初の9つの動画でこの先の深い学びに必要なベースをしっかり固めるんです。基礎ができたらいよいよ革新へ。具体的な神の皆を掘り下げていきますよ。ここで本当に面白いのは、慈悲と力というテーマが見事に対比されていることなんです。慈悲深さと圧倒的な威厳や力、これらが講義の中で驚くほど美しく調和しています。そして全体を見ると、ある一本の特別な動画の存在にハッとさせられるはずです。そう、最も重要なポイントはちょうど中盤に位置するこの動画25なんですよ。啓示による人間の形成。この講義こそが全体の哲学的な心臓部と言えますね。神の皆を学ぶことは、あなた自身の人格を築くこと。これが究極のゴールなんです。その後も創造や竹、神の知恵といった深遠なテーマをどんどん探求していきます。さあ、あなたもこの壮大な知の旅へ飛び込んで自分自身を磨き上げてみませんか？